が霊薬の力が、かようなことは許されぬ。別れを告げる。お前も砦に吊るしてやろう。鼻向けの無駄だ。大高様に下れ。自身になぞなるか。ありがたくは思わんのか。死をもって償うがいい。僕も鼻向けを無駄にしよって。黙れ。ふぬけめ。皆殺しだ。首を取れ。おい待て。よくも鼻向けを無駄にしよって。幻影は恐ろしさを増し、いずれは死へと至らしめる。なぜ鼻向けを受け入れんのだ。思い上がるでない。が一くずにほだされておるとし、たちまちに死ぬ。先祖の裁きを受けるがよい。父上。ジン、手を貸さんか。
共に死ぬべきであった。戦人として面目ござらぬ。わしに家にだ。堺の家名は汚された。息の者は我らを鬼だと。時としてなさねばならんのだ。鬼となってもいたわしかったな。いずれもされど大事なこと。それは戦場での話。親子は大事ではないと。あれが死んでから息子をどうすればよいのか途方に暮れた。故に武士として育てた。もうよいか。やれ、やるべきことを。家名の恥をすすぐのだ。仇を。切らんか、ふぬけ。切らぬ。俺は父上ではない。あなたは好きに生きた。あの死もあなたの咎。己が先祖の裁きを受けるであろう。必ずや。死ぬのが主上のためだ。無事か？平気だ。お前はまだ聞こえるか？いや、すまなかった。もうよい。これで落着。他の奴にも知らせなきゃな。行け、後で向かう。待たせるなよ、ジン。
影させば手を伸ばしたる手手気味も今は浄土に眠りたるかも。